どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、こちらの SPG アメックスクレジットカードとですね、こちら ANA アメックスゴールドですね、こちらの比較ということで動画ねやっていきたいというふうに思います。というのもですね、こちらの2つのクレジットカードですね、どちらがおすすめですかって結構ねお話をいただきますので、今回ですね動画で解説ねやっていきたいというふうに思います。それではですね、早速本題ね入っていきたいなというふうに思うわけなんですけども、基本スペックについてはですねこんな感じになっておりまして、比較してねちょっとね2つ作らせていただいたんですけども、まず年会費についてなんですけども、年会費はね2つとも同じっていうふうになっておりまして、税抜きでね3万1000円っていうふうになっております。かなりね高いクレジットカードっていうふうになっているわけなんですけども、家族カードについてもですねどちらも有料というふうになっておりまして、同じね15,050円がねかかるっていった形になっております。でですね、 ANA アメックスゴールドに関しては SFC ねつけている方であればですね、家族カードね発行される方もねいらっしゃるかなというふうに思うわけなんですけども、 SPG アメックスに関してはですね、後でね詳しく解説させていただくわけなんですけども、マリオットボームでねゴールドステークが付与されたりですね、更新するとですね更新特典がもらえるっていった形になるわけなんですけども、家族カードについてはですねその特典がついてないっていった形になっておりますんで、基本ね SPG アメックスのね家族カードっていうのはですねおすすめできないっていった形になっております。もしねご夫婦とかで SPG アメックスね持ちたい方であればですね、本会員でね2枚ね保有された方がいいんじゃないかなっていうふうに思っております。年会費はね倍になってしまうわけなんですけども、更新特典もねもらえませんし、マリオットボムのねステータスももらえないっていった形になりますんで、そちらの方がねおすすめなんじゃないかなっていうふうに思っております。次にね還元率とポイントについてなんですけども、 SPG アメックスはですね100円につき3ポイントがね貯まるっていった形になっておりまして、でマリオットボンボンポイントはですね ANA マイル、JAL マイルなどにですね交換する場合、3ポイント1マイルね交換することができますので、還元率はね 1% っていう風になっております。でですね、 SPG アメックスはですね6万ポイントを一度にねマイルに交換すると、本来ね2万マイルに交換することができるわけなんですけども、5000ポイントのねボーナスマイルがついてですね2万5000マイルに交換することができるっていった形になっております。ですのでマイルのね最大還元率は 1.25% っていう風になっております。あくまでねSPG アメックスをマイルにね交換した場合についてはこういった感じになります。でですね、ホテルで利用した場合はですね、マリオットボンボイポイントっていうのはポイントね1円で利用することもできるっていった形になっておりますんで、そうなってくるとですね結構還元率がね高くなるかなっていうふうに思っております。もちろんね利用するホテルによってですね価値っていうのはね変わってくるわけなんですけども、ホテルでね利用する場合であればですね1ポイント1円以上でね利用することもできるっていった形になっております。でですね、ANA アメックスゴールドに関してはですね100円につき1ポイントがね貯まるっていった形になっておりまして、こちらはね1ポイント1マイルにね交換することができますので 1% のね還元率っていう風になっております。以上を踏まえるとですね、 SPG アメックスの方が若干ですけども ANA アメックスゴールドより還元率が高いっていった形になっております。次に貯まるポイントについてなんですけども、 SPG アメックスはマリオットボンボイポイントが貯まりまして、ANA アメックスゴールドですねアメックスリワードポイントっていうのがね貯まるっていった形になっております。どちらもポイントのね有効期限がないというふうになっておりますんで、クレジットカード決済ですねじっくりねポイントを貯めることができるっていった形になっております。ポイントは失効しないっていうのはねとてもいいですよね。じっくりね貯められたいっていう方はですねこの点はねかなりいいかなというふうに思っております。またですね、 ANA アメックスゴールドに関しては完全にねポイントの有効期限がないっていった形になってるわけなんですけども、 SPG アメックスについてはですね実質無期限っていった形になっておりまして、マリオットボンボイポイントはですねポイント加算があれば延長されるっていう風になっておりますんで、一応ね有効期限がないわけじゃないんですけども実質無期限っていった形になっております。 SPG アメックスをね利用していれば、失効することがないっていった形になっております。またですね、マイルの移行手数料もですね
どちらもねかからないっていった形になっておりますので、この点もねかなりおすすめポイントだなというふうに思っております。 ANA アメックスゴールドに関しては ANA マイルに、ね、交換する際に移行手数料ねかからないわけなんですけども、他のねアメックスのクレジットカードっていうのは基本ね ANA マイルに交換する場合手数料がかかったりですね、年間のね交換制限みたいなのもあるわけなんですけども、この ANA アメックスゴールドに関してはですねそういうのがないっていった形になっております。また SPG アメックスに関してはですねマイルに交換する場合 ANA も交換できますし JAL にも交換できますし、ユナイテッド航空やシンガポール航空っていった感じで40社以上のですね航空会社のマイルに交換することができるんですよね。いろんな航空会社のねマイレージサービスに交換できるっていうのはですね SPG アメックスはね本当に強い特典だなというふうに思っております。私の知る限りですねここまでねいろんな航空会社のマイレージに交換できるっていうのはマリオットボンボイポイントがたまる SPG アメックスだけなんではないのかなというふうに思っております。またですね ANA アメックスゴールドについてはですね ANA のクレジットカードというふうになっておりますので交換する際は ANA マイルのみっていった形になっております。この2つのねクレジットカードに関してはポイントをマイルに交換しなければ無期限でねポイントをずっと貯めていくことができるんですよね。でですねマイルに交換してしまうと何年っていうね有効期限ができてしまうわけなんですけども、クレジットカードからポイントを交換しなければですねずっとねポイント貯めておくことができますんで、この点はですね本当におすすめポイントだなというふうに思っております。それでは次にクレジットカードのね特典についてなんですけども、 SPG アメックスはですね保有するだけでマリオットボムねゴールドステータスがね付与されるっていった形になっておりまして、宿泊する際にレートチェックアウトとかですねアップグレードなどがね受けることができるっていった形になっております。クレジットカードをね発行するだけでこのマリオットボムねゴールドステータスが付与されるというふうになりますんで、これもねすごい特典の一つだなというふうに思っております。でですね ANA アメックスゴールドに関してはですね保有しているだけで優勝でね ANA の航空券を発見した場合ですね搭乗ボーナスが 25% ねもらえたりですね、 ANA マイルから ANA スカイコインにね交換する際に 1.6 倍でね交換することができます。またですね国際線を利用する場合、ちょっとね今利用することはできないんですけども、エコノミークラスをですね利用した際でもこのゴールドカードをね持っている場合であればですねビジネスクラスのチェックインカウンターがね利用することができるっていった形になっております。特典についてはですね SPG アメックスはホテル特化型のねクレジットカードっていう風になりますんで、またね ANA アメックスゴールドに関しては ANA カードっていうことで保有しているだけでねもらえる特典っていうのはですね全く違うっていった感じになるわけなんですよね。ですけども年会費がね両方とも3万1000円っていう風になりますんで、この3万1000円っていうのをね考えるとですね SPG アメックスはですね保有するだけでマリオットボンドのねゴールドステータスがもらえるっていうのはかなりねすごい特典だなという風に思っております。それでは次にね入会キャンペーンについてなんですけども、 SPG アメックスはですね入会後3ヶ月以内に10万円を利用すると3万ポイントがねもらえるっていった形になっております。またね10万円を利用するという風になりますんで、10万円の決済分を入れると3万3000ポイントがねもらえるっていった形になります。これがね一般的な入会キャンペーンなんですけども、 SPG アメックスはねアメックスのクレジットカードという風になりますんで、既存会員の方からですね紹介を受けてね入会するとさらにね6000ポイントがもらえるっていった形になりますんで、合計3万9000ポイントがねもらえるっていった形になります。一方ですね ANA アメックスゴールドですね入会後3ヶ月以内に70万円の決済すると5万8000マイルがね獲得できるっていった形になっております。またですね ANA アメックスゴールドに関しては入会ボーナスっていうのがもらえますんでプラス2000マイル、またですね ANA のクレジットカードを初めて発行される方はマイ友プログラムっていうのをね利用していただくとプラスね2000マイルがもらえるっていった形になりますんで、合計するとですね6万2000マイルがね獲得することができるっていった形になるんですよね。でですねちょっと話は外れてしまうんですけども、2021年1月現在ですね ANA のクレジットカードっ
ていうのは入会キャンペーンをねいつもやっているわけなんですけども、今現在はやってないんですよね。ですのでもしね ANA アメックスゴールドのこの入会キャンペーンをね狙いたいっていう方はですね、今ね入会するのではなくてですね、おそらく2月か3月にですねまたね ANA クレジットカード側のキャンペーンがね始まるかなというふうに思いますので、その時にね入会するのがおすすめっていった形になっております。またですね2021年よりですね ANA アメックスゴールドっていうのは特典がねちょっと変更になりまして、こちら動画解説もね出させていただいたわけなんですけども、1年間に300万円を利用すると1万スカイコインがね獲得できるっていうねサービスも始まりましたので、もしね決済額が多い方であればですね悪くない特典だなというふうに思っております。でですねこの入会キャンペーンに関してどちらがお得なのかっていう話なんですけども、ここに関してもですねどちらのポイントが欲しいかによって変わるわけなんですけども、SPG アメックスはですね合計で3万9000ポイントねもらえるわけなんですけども、この3万9000ポイントですね国内のマリオットボンブのホテルにね無料宿泊することもできますし、このポイントをね ANA マイルに交換すると6万ポイントね満たしておりませんので1万3000マイルにね交換できるっていった形になっております。一方ですね ANA アメックスゴールドの方は最大6万2000マイルというふうになりますので、エコノミークラスとかにはなってしまうんですけども、ハワイだったりねニューヨークの海外のね特典航空券も入会キャンペーンで獲得したねマイルだけで行くことができるっていった形になるんですよね。ですので入会キャンペーンに関してはですねマイルがたくさん欲しい方は ANA アメックスゴールドの方がねいいというふうに思いますし、マリオットのねポイントが欲しい方は SPG アメックスの方がお得になるっていった形になりますかね。ですけどもやはりね ANA アメックスゴールドのこれ入会キャンペーンっていうのは1年通してねずっとやってるわけなんですけども、このある程度決済ね集められる方であればですね6万2000マイルとかですね一時すごい時はね10万マイルぐらいまで行ったんですよね。ここまで来ると本当にすごいですよね。ですので入会キャンペーンに関してはですねまあどちらが欲しいかっていうのはあるわけなんですけども、 ANA アメックスゴールドの方がいいのかなっていうふうに思っております。それでは次にクレジットカードの更新特典についてなんですけども、クレジットカードですね入会して更新を迎えるとまたね年会費が落ちるわけなんですけども、その更新特典についてですね SPG アメックスはですね5万ポイントの無料宿泊特典とですね宿泊実績5日分がねもらえるっていった形になっております。 SPG アメックスのね本当におすすめポイントっていうのはねこれが大きいんですよね。入会キャンペーンでねもらえるポイントっていうのは10万円ね利用して最大3万9000ポイントでしたよね。ですけども年会費の更新を迎えるとですね5万ポイントの無料宿泊特典なんですよね。5万ポイントの無料宿泊特典っていうのは SPG アメックスね税抜き3万1000円、税込みで3万4100円かなするわけなんですけども、それ以上のですねホテルに宿泊することができるんですよね。年会費更新のね特典が SPG アメックスはね本当にすごいというふうになっておりますんで、 SPG アメックスね人気を支えている理由はねこれがね理由なんじゃないかなというふうに思っております。一方ですね ANA アメックスゴールドに関してはですね継続ボーナスということで2000マイルがねもらえるっていうふうになってるんですよね。年会費がね同じクレジットカードなんですけども継続ボーナスで2000マイルだけでもらえるっていう形になっておりますので、ちょっとね年会費がね高いので SPG アメックスとですね比べてしまうとですね更新特典はですねもう少し何かあったらいいなっていうふうに思いますよね。ということですんで更新特典についてはですねズバ抜けて SPG アメックスの方がねいいのかなというふうに思っております。それでは次にですね海外旅行保険についてなんですけども、2021年現在は利用することねできませんので、あんまりね視野に入らないのかなというふうに思うわけなんですけども、長期間でねクレジットカードを利用する予定であればですね海外旅行とかもね行けるようになると思いますんで、そうなってるとね結構重要だなというふうに思っておりまして、 SPG アメックスはですね自動付帯ということで旅行費をね決済しなくても保証されるっていった感じになってるんですよね。またね本会員でなくても家族の方にもですね保証が入るっていった形になっているんですよね。この点はねかなり強いなというふうに思っておりまして、 ANA アメックスゴールドに関してはですね昨年末に発表がありまして、2021年3月からなんですけども自動付帯ではなくなったんですよね。まあ保証を受けるハードルっていうのはそんなにね
高くないので簡単なわけなんですけども、何かね決済しないと海外旅行保険ね受けることができなくなったんですよね。ですので利用付帯っていった形に変更になるんですよね。同じアメックスのねクレジットカードなわけなんですけども、ここはね分かれてるって言った形になりますんで、 SPG アメックスはね自動付帯っていう風になりますんで、ここはね SPG アメックスの方がねおすすめかなっていう風に思っております。でですね、 SPG アメックスに関しては2021年1月現在ですね、自動付帯でね海外旅行保険ねついているわけなんですけども、この2つのねアメックスのクレジットカードは両方ともね提携カードっていう風になりますんで、もしかしたらですね SPG アメックスもですねいつか変更が来るのではないのかなっていう風に思っております。それでは次に空港ラウンジに関してなんですけども、こちらのね2つのクレジットカードに関しては両方ともねゴールドカードという風になりますんで、空港のねクレジットカードラウンジっていうのはね利用することができます。でですね、アメックスのねクレジットカードっていう風になりますんで、同伴1名の方はですね無料で入ることができるっていった形になっております。ご夫婦とかねパートナーの方とラウンジね入ろうとする場合に、どちらか1人の方はですねこのクレジットカードね見せれば2人ともね入れるっていった形になりますんで、この点はね楽でいいのかなという風に思っております。ここに関してはですねどちらも差がないっていった形になります。それでは次に空港手荷物宅配サービスについてなんですけども、こちらはですね国際線帰国時に手荷物をね無料で自宅や指定場所までね送ってくれるサービスなんですけども、どちらもですね無料で1個ね送れる特典がついております。でですね SPG アメックスについてはですね成田、関空、中部のみという風になっておりまして、羽田空港ね対象外っていう風になるんですよね。意外とね知らない方も多いのかなという風に思っておりまして、私もね SPG アメックスね最初保有したての時はですね羽田空港でですね SPG アメックスを出してですねこちら使えませんって言われた経験がありますんで、こちらね覚えておいていただきたいなという風に思っております。またね ANA アメックスゴールドに関してはですね、今まで同じでね成田、中部、関空しかね利用することができなかったわけなんですけども、2021年3月よりですね羽田空港も利用することができるようになります。今はねちょっと利用する機会がねないのかなというふうに思うわけなんですけども、手荷物宅配サービスっていうのは対象空港はね4つしかね対象空港がないんで、利用しづらいねイメージを持たれている方いらっしゃるかなというふうに思うわけなんですけども、成田、羽田でですね乗り継いだ場合でもこちらね利用することができますんで、もしね羽田、成田ですね乗り継ぎ便を利用して自宅周辺の空港にね帰られている方であればですね、ぜひねその乗り継ぎのタイミングでですね利用してみていただきたいなというふうに思っております。普通に利用すると2,000〜3,000円ぐらいかかるサービスっていう風になりますんで、帰り道ね一つ荷物減るだけでかなりね楽になるという風に思いますんで、まあ、国際線利用する時しかね利用することができないわけなんですけども、ぜひね利用してみていただきたいなという風に思っております。いかがだったでしょうか。今回ですね SPG アメックスとですね ANA アメックスゴールドをね比較させていただいたわけなんですけども、入会キャンペーンに関してはですね ANA アメックスゴールドの入会キャンペーンっていうのは本当にすごいので、年会費をね支払ったとしてもですね一撃ね何万マイル、下手すれば10万マイルね超えるマイル数がね一気に稼げたりしますので、そういう意味では ANA アメックスゴールドね入会特典狙いでですね発行されるのがねいいんじゃないかなというふうに思うわけなんですけども、還元率とか特典とかですね総合的に判断するとですね SPG アメックスの方がですね全体的に平均が取れてるかなというふうに思っております。またね SPG アメックスの方はいろんなマイルにね交換することもできますし、またね更新特典も充実してるっていった形になりますんで、総合的にね考えると SPG アメックスの方がねおすすめなんじゃないかなというふうに思っております。 ANA アメックスゴールドに関してはですね毎年ね ANA の修行されているような方であればですね ANA のね航空券購入する際に100円で3マイルがね貯まるクレジットカードっていう風になっておりますんで、 ANA のねサービスをすごい利用される方であればですね ANA アメックスゴールドもねいいのかなっていう風に思っております。まあどちらか一つをね選ぶっていった形になりますと SPG アメックスの方もね個人的にはいいのかなっていう風に思っております。まあ今回ね2つのクレジットカードね比較させていただきましたので、どちらか迷われている方がいらっしゃいましたらですねぜひね参考にしてみていただきたいなという風に思っております。
ております。今回の動画はねこんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画が気に入った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますのでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、チャルマイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボホテル、ヒルトンホテルのことについてね、発信させていただいておりますので、チャンネル登録してない方はですね、ぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。